はい、ハンマークの本家の浜岩先生です。そして、世界バイナリーオプションスペシャリスト社の浜岩先生です。重大発表があります。外貨のね、投資の人工知能のプログラムを作ってきまして、考えさせられたのは、これ、投資で稼ぐ人工知能ですね、開発、テクニカル分析の高度なインジケーターなどを作ったりする、この仕事をして稼ぐということですね。これがね、普通の人じゃ全くできないということが分かりました。重大発表ですね。と言いますのは、世の中の雲行きがいつも変動するわけですね。それでですね、ただプログラムが作れるだけじゃなくてですね、その際どい時間に作り終えないとダメなんですね。状況によってね。いつもそうなんですね。というと、脳を使うスポーツマンじゃないと、運動選手じゃないとダメだというんですね。運動でもね、エベレストの頂上行くにもリミットがあるんですね。ノロノロしてると凍えて死んじゃいます。その状況によって機敏にね、体を動かす、脳を動かす。私の方は脳の方なんですけど、肺活量の多いね、その運動選手、肺活量が必要なんですね。これを持ってないと、コンピューターの開発に対してですね、普通のものは全然平気ですけれども、ね、生産とか、一般的なもの、ものづくりのね、ものは平気なんですけども、競争が入るものですね、特にね、投資関係とかですね、あと自然界に左右されるもので、自然界の悪さが来ます。それに対抗できる機敏な行動、つまり投資に対して機敏にプログラムを改良したり、一瞬というわけじゃないけども、リミットがあります。それ以内、それ、その時間にできなかったら通用しませんというメリットがあります。で、思わぬ憤慨の反発がかかってきます、自然界の。その波を避けるために、左右行ってもダメなんですね。どこ行くと中点に飛ばないとは、逃げられないとかね。そんな難しいね、計算がしょっちゅう出てきます。ね。これを、雲行きが、ね、悪い雲行きが来た時に、ね、左右されるんで、夜中も寝ないで、一時的に休憩、集中してプログラミング、人工知能の改良、修正をする時間が、必要となるんですね。それとね、あと、膨大なプログラム作るということですね。OS、Windows とかありますけど、その程度は作れないとダメですね、自分でね。ですから、一人でですよ。だから、その程度の量のものは作らないと、外貨投資も稼げないですわ。いろんなものね。僕なんかも、自動売買の家でも無数に作ってますね。100万個ぐらい作ってます、プログラムね。稼げるインジケーター、家ですね。自動売買なんか作ってるんですけど、それはもう10年ぐらい前ですよね。あれからもう、たくさん増えてますけど、記録は残さないようにしちゃったですね。もうめんどくさいんで。ね。今までの昔のやつだけで、無数ですね。膨大な量あります。それを全部こなさないといけないわけですね。これはちょっと普通の人はできないですね。
でやらなければプログラムを作っていかないと分かんないし、コンピューターで分析しないと人間じゃ分かんないことが出てきてます。こうなった時に全然動きは違ってるじゃないかと、飛び越しちゃってるんじゃないか、また穴の中入っちゃってる、ね、そんなようなこと分かんないことがたくさん見つかってます。というのは人間の目では見れないんですね。人間では見れないスピードがあったりとかですね、スローすぎて分かんないとかね、そんなのがあります。だから結局機敏に計算が一瞬体力でね、カバーできる力が必要ですね。スポーツマン、肺活量、脳に行く肺活量のエネルギーを取れる体であるということですね。私は、まあ、偶然すら持ちました。で、学生時代、中学生の時も、だから延々なんか6キロ2回ぐらい、初め3キロぐらい延々したりとか、ジャンボリーとか登山で泣きながら自分の体重ぐらいのものを背負って訓練しましたけども、あと世田谷大会なんかにも中学校の時に出てましたけどね、クラブでね、で選手でね、ストップかけました。というのは筋肉での、栄養を取るスポーツマン系統はダメですよと。頭の方の脳に行くエネルギーを供給する方に行かないといけないということで、本当だったら毎日マラソン大会に行くのに2、30キロマラソンするんですよ。それはね、天の教えか知らないけども、ね、その部長もそれが伝わって、私が貴族だったせいかね、ストップしました。いや、もうダメですよ。これ以上行くと体が、筋肉に対してのスポーツ選手になってしまうから、私の方は学問の方だよと。脳の方に行く、だから筋肉の方で動かしちゃダメだよということなんです。それなかったら大変なことでした。そんなことで、めちゃめちゃ